天高く山青し、薫風樹冠にさざ波をなし、我泣き濡れてカニと戯る。カニはおらんか。それにしても森はうずぐしいの。吉田さん、これでわしのポエム心が台無しじゃ。吉田さん、何してんの？わしは塩作っとったんじゃ。塩？あのしょっぱい塩？塩じゃなくて詩、ポエム。綺麗な景色のこととか、その時の気持ちとかを言葉にする。それが詩だ。まあ、お前たちのようなガサツな連中には関係ない話じゃ。おいおい、失礼だなおっさん。グリリはともかく、俺様なら詩の一つや二つ作ってみせるぜ。ほう。僕だって作れるよ。じゃあ作ってみろよ。え？ジョー君のバカ。ほら。何がほらだ。それはただの悪口。肝心なのは言葉で描く。これじゃよ。例えば景色、自分の気持ち、何でもいいから言葉で描いてみるんじゃ。なんだ？ウーもやるのか？さっぱりわからん。グリリ、通訳して。僕は雲に乗りたいな。落ちたらすごく痛いかな。落ちてもいいから乗りたいな。だって。おお、なかなかいい線いっとるな。できた。僕も雲に乗りたいな。僕は絶対落ちない。マネすんな。お月様一つ、まんまる満月、半分のこういうのは半月、お星様二つ、その上にぽっかり、三日月が俺は一番好き。絵描き歌になっちゃった。しかしまあ、俺すげえな。才能あるじゃん。